ビッド・フォスターっていう、はい、カナダ出身でアメリカに今住んでいる音楽プロデューサーなので、代表作は有名なのはボディーガードっていう、それは原曲はアメリカのカントリーなんですけど、それを編集してアイブリスタとか有名な歌手だとセリーヌ・ディオンとかっていう歌手に楽曲を提供したり、マイケル・ジャクソンとかマドンナとかを歌ってますので、フォーエバー・リンダっていうちょっとマイナーな曲なんですけど、すごい好きで、